飲んだんでいいんですよね、別に。お茶でいい。でも言わんことないけどリフレクターって言いますよ。キャンプだけに美味しいと思ってしまう。どうも。ちょっと一日遅れだけど。いやありがとうございます。光があった方がいいね。もう行こうか。あ、行きます？うん、いいよ。いいですか？やったー。イエーイ。消えそう。あ、着いた。消えそう。頑張っとうな。ゴミダメだっけ。物がいっぱいありますよね。風の影響がない。
日は焚き火をしました。よかったです。以上、アイアンテントでした。やばいねこれ。めっちゃディスってます